ていうか2人ともなんかやばい単語連発する人たちやと思ってたけど、いやそんなことないよね。しないしない、清楚担当やからね。無理でしょ。無理ではない。何をしてるんだ祭りな。あー、すいません。何も知らない。唯一配信者で NHK で流せるっていうので話題やから、ね、祭り NHK 出たことある。嘘つくな。嘘つくな。本当だ。休み休みゆえ。NHK の出たらダメだよ。おい、何この日本放送協会でしょ。そんな否定しないでよ。本当に出たことあるのに。出れるわけないやろ。なんだマジでお前。嘘つけな。冗談も休み休み言えや。ひどい。いじめの現場かもしれない。そんなのに。ガチだそれ。ちなみにガチ。ガチなの。ガチ出てたことある NHK。 本当。いや嘘だね。いや嘘でしょ。ちょっと映り込んだとかじゃないの。認めません。嘘だろ絶対。じゃどんなのよ。何したん。スパチャ読みした NHK で。違う違う、歌った。ちゃんとメインのやつやんけ。嘘つくなー。やめろ嘘つくな。嘘じゃないわ。起きろ。もう10時やぞ。嘘じゃ。俺でも出たことないぞ。俺でも出てないもんな。俺配信社会の NHK よマジで。いやでも出てないってことはその呼び名は松井さんに譲るしかない、ね、そうだよ松井より下、ね、だから松井さんがエストリーマー界の NHK になって、そうダルちゃんがホロライブの清楚担当になるみたいな。俺がね、うん、俺がホロライブの清楚担当になるんだ。そうやね。即首よ。頑張るか、うん、でもホロライブ入ったら歌わないといけないよ。やめてよ。やめてよ。頑張るよね。声キモすぎやろ。ケロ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 クワクワクワ。カエルの歌が聞こえてくるよ。クワクワクワ。やめるなよデュエットをさ。おしこりだけ。何やねん俺。笑いすぎて痰絡んできた。汚っ。これ NHK やね。聞いたことないぞ、痰絡むとかいう表現 NHK で。